はいどうも、カードショップ山本屋の山本です。いつも動画を見ていただきありがとうございます。毎日18時に MTG 関連の動画をアップしていますので、チャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。はい、さあそれじゃあ本日はこちらですね、猫デッキ、これをやっていきたいと思います。はい、プレイ。さあそれではやっていきます。はい、7枚でキープ。さあ土地を出してターン終了。不吉な海。さあ猫からの猫。さあ野良猫2体ですね。さあ不吉な海、この猫の君主で破壊できるとかなりありがたいんだけど。おサイクリング、向こう土地詰まったか、出てきましたね。まあもうこれは関係ないや。え、猫の君主、さあアタック。さあそしてエンチャント破壊。はい、対戦ありがとうございました。さあそれではいきましょうか。アジャニの群れ仲間が3カード。さあしかし回復手段ないとね、ただの 2-2 ですからね、非常に弱い。殴ってくる。はい、群れ仲間。お、さばきの一撃。騎士デッキかなんかですかね。はい、群れ仲間。さあ土地が欲しいね。非常に土地が欲しい。平和な心。はい、群れ仲間。幸運な野良猫。救助犬。うん、裁きの一撃。なかなか除去能力高いな。ブロックしない。さあ土地が欲しいな。お、来ましたね。さあ妖獣守りを転用。はい、対戦ありがとうございました。さあそれではやっていきます。1ターン目、2ターン目、3ターン目。はい、7枚でキープ。さあしかし3ターン目が確定しないですね、これ。はい、ライオン。さあ無情な行動。はい、アタック。地獄界の夢。はい、
どうしたものか。とりあえずでもトライオーム出していくか。はい、幸運な野良猫。さあ、ダック。麦状の叫び。はい、群れの力アジャニでトレックン出します。はい、脅迫。さあ、寓話の小道。まあ何でもいいんですけど、ここでどうするかだな。ルールス出して、はい、ライオン出して、ライフ回復。そしてアタック。取り除き。では、こいつが4マナ。まあもうこれはしゃあないか。はい、幼獣守り上にして、さあ、さらに、ライフを回復。さあ、アタック。さあ、このまま押し切りたいですね。気になるのが全部偶数ってことですかね。はい、対戦ありがとうございました。さあ、対戦相手が先行。まあ、1ターン目2ターン目動けて、3ターン目。さあ、アドベンチャーデッキ。さあ、ロードを早く引きたいですね。クローバーを破壊しに行きたい。お、来ましたね。それでは2点ライフ支払って、ライオン。さあ、アタック。さあ、ここでクローバーが出てくれば、こちらの思うツボなんですけども、払拭の光か。まあ、それでも結構あれかな。エッジボールの手、あ、攻撃してきた。まあ、これはありがたいですね。猫の君主、アタック。さらに2点ライフ回復は大きい。さあ、エンチャント破壊。はい、対戦ありがとうございました。さあ、先行。はい、7枚でキープ。おっと、珍しいの来ましたね。良きの力戦。はい、2点ライフ支払って、ライオン。と、思考消去か。
アジャニーの群れ仲間を持っていくか。それじゃあ祖先の象徴、はい、猫さあアタック。お、土地を伸ばしてくる。はい、彩色の灯籠、はい、アタック。はい、ターン終了。真面目な身代わり。はい、偶話の小道から。鼓舞する指導者アジャン。これじゃ追放していきましょうか。はい、対戦ありがとうございました。さあそれでは行きましょうか。7枚でキープ。さあ2ターン目動けないのがちょっとしんどいな。まあ、とりあえず猫。ただ土地来ないとちょっとやっぱお話にならんね、これは。はい、サイクリングデッキですか。はい、癒して。まあ、土地は土地だけどさ。はい、猫。さあ、アタック。次のターン、普通に土地引いてほしいね。普通の土地が欲しい、普通の土地が。猫の君主を出したい。猫の君主を出したい。お、殴ってきた。はい、ブロックしない。出せない。はい、ライオン。しかしまあまあ次のターンで猫の君主出せるんで、こいつは破壊できるでしょう。まあ痛いですけどね。5点。はい、サイクリング。はい、ブロックしない。さあ残りライフが16。さあ悩んでますね。はい、サイクリング。先制攻撃カウンターか。なかなか厄介なカウンター乗せてきますね。はい、猫の君主。さあ2体でアタック。
さあ、反射を破壊。さあ、次のターン、幼獣守り使っていきたいですね。見たことないの来たな。サンマラ23先制攻撃。サイクリングするたびにプラ2、プラ0の修正を受ける。はいはいはい。43先制攻撃となるとなかなかめんどくさいのはめんどくさいね。幼獣守り転用。さあ、1体でアタック。57反魂は強いですね。はい、対戦ありがとうございました。さあ、それじゃあデッキ紹介いきたいと思います。はい、猫デッキということで、相棒にカヒーラ、小島森カヒーラですね、幸運な野良猫が4、影槍が1、アジャニの群れ仲間が4、英雄的介入が1、空猫の君主が1、聖堂川ライオンが4、9つの命が1、猫の君主が4、指標が1、夢の巣のルールスが1、彩色の灯籠、彩色の灯籠が4、祖先の象徴が1、レオニンの先導者が2、群れの力アジャニが1、幼獣守りが2、離れられない2匹リンとセリが1、死の頂点ネスロイが1、鼓舞する指導者アジャニが1、巨大化が1、平地が2、沼が1、森が1、神なき祭殿が4、草むした墓が4、寺院の庭が4、インダサのトライオームが4、グワの小道が2、鳥獣保護区が2ということでね。はい、まあ猫デッキ。まあ、この空猫の君主と、リンとセリ、ここら辺がね、なかなか出すのが難しい。彩色の灯籠がありきではあるんですけども。うん、まあまあまあ2枚ぐらいはねあってもいいかな。まあ巨大化はもう完全にイラストワークですね。あとこのどこでしたっけ、9つの命もそうですね。まあ割とロード系が活躍するのと、相手がエンチャントダイアリのデッキであればどんどん割っていけるのがね結構やっぱ強いですね。はい、よかったら遊んでみてください。さあ、それでは今回ここまでです。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。それでは、バイバイ。